こんにちは、マルさんです、映画ヘルボーイを見てきました、リブート版ということでね、あの前の、ヘルボーイとそれからヘルボーイゴールデンアーミーというのを見てたんですけども、今回のリブート版どんなものかなということで見てきました。多分ね、映画のレビューということではいろんな人がやると思うので、僕はちょっとあのニッチなところを狙って映画のパンフレットのレビューをしてみたいと思います。表紙これです、ね、この、ま、地獄の魔王のこの角があります。ヘルボーイは普段この角は切ってるんですよね。こうちゃんとこのヒゲ剃りみたいな。はい、開くとですね、いきなりこれあの実はラストに近いシーンなんですよね。開くとね、これ、うん、イントロダクションを言います。アメコミ最大にして最強のダークヒーローがここに復活。原作者が心血を注ぎ、才気あふれる監督がキャストが魂を吹き込むということで、今回はね、監督から、このヘルボーイから全部違う人がやってます。結構すごいんですよ。ストーリーはね、本当にあのアメコミのヘルボーイの、なんだっけ、このね、百鬼夜行を原作にしているそうです。百鬼夜行、多分この辺に、この辺どこかで出します。多分この辺にピッピッて、ですね、あの、あ、これ開くとですね、まずヘルボーイキャラクターで、ブラッドクイーン、このね、魔女が出て、魔女が復活するんですよ。で、このね、大名っていう人が出てきて、この人がまたかっこいいんだな、うん。で、このヘルボーイのお父さん、ブルーム教授ですね。あと、この霊能者、アリスっていう役なんですけど、このね、死んだ人の霊を呼び出すという、すごいことをやるんですけど、結構、あの、エクトプラズマ状態です。それ以外にもね、いろんなキャラクター出てきますが、デビッド・ハーパーインタビュー、主演の方ですね、長年ヘルボーイのファンだったということで、かっこいいです。前回のね、方、ロン・パールマンさん、名前かな、ごめんなさい、正しくないかもしれない、なので自爆になります。前回の方は、あのその後、パシフィックリムで、怪獣の体を解体して売ってる人、うん、あの人だったんだよね。で、この魔女の任務で、ブラッドクイーンが、これミラジョボビッチさん、バイオハザードのね、有名な方です。この霊能者のね、この方がかっこよかったな。サッシャ・レインっていう人なんですね。うん、この、映画ライターの相馬学さんが入ります。過激に触れたことでアメコミ映画の未来を切り開く、新生ヘルボーイ。今回ですね、このヘルボーイ、15指定かな ?R15 指定なので、結構過激です。前作こんな過激じゃなかったかなっていうのはあるんですけど、なんていうのかな、こう、グロテスクという言い方は正しくないかもしれない。でも結構ね、こう血が飛んだりとか、こう手足が飛んだりとか、中身出ちゃったりとか、そんなのが結構あります。描写として結構あります。で、そうですね、この特撮というか特殊メイクがなかなかいいですよね。で、現場でも実はこれ合成じゃなくって特殊メイクの状態でお芝居をしたっていうことがメイキングなんかでも見れますけども、なかなかかっこいいです。でね、バイオレンスと、まあもちろんね、そのダークヒーローなのでヒーローものなんですけど、
バイオレンスとかそのね、グロテスクな部分もあるんですけど、実はね、エロチックな部分は極めて少ないです。そこがね、ちょっと面白いところ。うん、で、監督、ミール・マーシェル監督のコメントがありました。迷った時は必ず原作に立ち戻るようにしたよっていうのがあるんですね。これ見た人とか感想、他のレビューとか見てると、結構原作に忠実だったそうです。このシーン、これはシーンとか、これこっちの あのカットとかっていうところが結構たくさん、というかふんだんに使われていたそうですね。プロダクションノートのページを見ると、原作に忠実でより過激なヘルボーイを求めて、キャラクターの内面に深く入り込む豪華キャスト、すごいね。これね、ヘルボーイの誕生秘話みたいなところも実は書かれます、描かれてます。なんで俺を助けたみたいなね。で、世界観を掘り下げるサブキャラクター、うん、これそのヘルボーイが生まれる時のなんていうのか、ナチスドイツのこうなんか儀式みたいな場面があるんですよね。そんなところに出てくるキャラクターもあります。それから現場でも戦いを作るヘルボーイ俳優の奮闘、結構奮闘したそうです現場で。見るとですね、超自然的な要素と対照なすリアルなセット、かなりこうセットの中、リアルなセットの中で、特撮というよりも、特殊メイクとかね、美術とかあるんですけど、結構もその場で結構撮ってたっていう感じですよね。作り込んで撮ったって感じかな。メインキャラクター理想の衣装探しなんてのあります。600点に及ぶ特製小道具、これがねすごいんですよ。ヘルボーイが使ってる銃とかもあるんですけど、こういった小道具が結構頻繁にあります。で、コラボということであります。ヘルボーイ25年の歩み、翻訳アメコミ編集者翻訳者の石川博人さんのねが書いてます。ここにもヘルボーイ百鬼夜行と、それからこれなんだ、疾風怒涛というやつね。とにかくね、決してね、こうか、なんだろう、美形ではないけどかっこいいっていう、よくわからないこの感じ、このヘルボーイのこういいとこなんですよね。いろんな魔物がたくさん出てきます。地獄から蘇ったような魔物がたくさん出てくるんですけど、そう、このヘルボーイ自身がいわゆる地獄の魔王の血筋です。あ、これね、言うとね、実はアーサー王伝説とかその辺が出てきます。面白いです。アーサー王伝説、それから言っちゃっていいかな、エクスカリバー、聖剣エクスカリバーが出てきます。これをね、実はヘルボーイを継承する回動画みたいなところのストーリーが実は書かれているので、そういった伝説好きな方もぜひ見ていただくといいかと思います。で、終わり方がね、なんていうのかな、本当に次の次回作に続きますよ終わりなので、このリブート版ヘルボーイ、多分続が出るんじゃないかと今期待をしています。で、そこにね、今回は実は出てこない彗星の反巨人みたいな人が、今回は出てきてません。今回は出てきてませんが、次回作では出てくるんじゃないかと期待ができます。そういう意味ではこのヘルボーイと、なんだっけ、このちょっと待ってね、これ、BPRD っていうBPRD、超常現象調査防衛局っていうところの、つまりこのヘルボーイチームが生まれるまでの話みたいなところで捉えてもいいかなと思います。最後そんな感じでね、終わっていきますが、それがこのパンフレットのね、このすぐ、表紙のすぐ裏のところに、その、シーンが出てるんですね。これ面白いね。このパンフレットを開くといきなり続編に至るビジュアルが見開きでポンと出てくるってことですよね。まあ、そんなわけでですね、久々に、なんていうのかな、もちろんね、R15 指定なので、一般向けで、まあ、いわゆる中学生とかね、子供たちが見るような作品ではないんですが、
例えばアベンジャーズとか、まあ、いわゆるそういうヒーローものの描き方がいまいちな、こう踏み込んで、もうちょっと踏み込んでくれる的なところがある映画に対して、これはかなり踏み込んでます。映画ならではのこう結構ぐっちゃぐちゃな表現で、もう血みどろな表現が出てますので、そういう意味では期待できるかと思っています。ヘルボーイ、こっちか、ヘルボーイ、これね、劇場で見るといいな、やっぱり大きいスクリーンで、 おすすめです。富士山見るなら山中湖。チャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。